ダメ。チャイね、病気なの。カリンちゃんが親父ギャグを言うとカリンちゃんをからかいたくなる病なの。この病を治すためにはからかわないことなの。だから今日はカリンちゃんがどんなに親父ギャグを言っても絶対にからかったりしないよね。字が直って最高だじ。うわ、クソつまんねえ。ああ、ダメだ。我ながら。ああ、ダメ。アメリカリジョーク。またチャイの病気が発症してきた。カリンちゃんをからかうなんて絶対ダメなの。抑えてチャイ。ヘブン。どうしたの、カリンちゃん。ああ、誰かカリンの陰口してるんだよ。え？今ヘブンって。カリンちゃん今くしゃみだったの？イエス。タカスクリニック。あー、クソつまんねー。よし、今日が最後、外猫ドッキリ。ミャーン、ミャーン、ミャンミャンミャン。ちゃーちゃん、聞こえた？猫の鳴き声。え、全然聞こえないよね。ミャーン。あー、きっと外だ。ウケる。どこだ、迷子の子猫ちゃん。どうして気づかないのかしら。よし、ここで耳を澄ませてみよう。ミャオー。こっちの方から聞こえるな。ミャオーミャオミャオミャオブー。おー、こっちの方で間違いないかも。あ、これでだいぶ発作が落ち着いてきたかも。カリンちゃん、ありがとう。ふぅ、チャイちゃんの発作が良くなってよかった。カリはさ、親父ギャグを言っちゃう病なんだよ。あー、病気と病気の相乗効果。もうこれはもうグッドボタン押してもらいたい。あー、そうだね。チャンネル登録もしてもらいたいね。